同じ年に生まれたサラブレッド、その頂点をかけた戦いが始まります。全てのホースマンの思いを乗せて3歳の若駒が今府中の 2400m で激突します。日本競馬の最高峰、東京優駿日本ダービー、いよいよ発走です。さあ最後は大外枠のメガレイラ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。新エンペラ、これは好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく新エンペラ行きました。続いて前へ行くのはサンライズアース、さらには名勝カバー14番ガノンエアズド、その後ろサンライズアース先手を取りました。これに続いてダノンデサイデコロバルツ、そのうちに続いています。その外からジャスティンミラル、その隣にシックスフェンス、その後ろにコスモピランダ、この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。本場でカーブです。それに続きます。外にはジューンテイク、ここにつけたのがメガレイラ、内からはアーバンシュ、その外にサトノエンピ、並んで7番サンライズジパング、 1000m を通過。これはややスローペース、後ろの馬には厳しい展開です。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。黄色の帽子シュガープン、その後ろ湘南ラプンタ、それに続いています。最後方にビザンチンドリーム、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前に戻りましょう。13番新エンペラ、一気に先頭に立ちました。この辺りで各馬大手焼きの向こう側を通過。前は新エンペラ、2番手はサンライズアース、名勝タバル、3番手後続が追い上げていきます。地面のような歓声の中、さあ頂上決戦だ。先頭に新エンペラー、外から勢いよくジャスティン・ミラノ、新エンペラー先頭、残り 200m を通過して、ここで先頭変わってジャスティン・ミラノ、シュガー君差はほとんどない。ジャスティン・ミラノ、ジャスティン・ミラノ1着、2着はシュガー君、3番手にはメガレイラ、ジャスティン・ミラノ、見事このレースを制しました。さあ最後は大外枠のメガレイラ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。勢いよく飛び出したのは名勝タバル、ジャスティン・ミラノ、この馬も好スタートを切りました。やはり予想通り花に立ったのはサンライズアース、続いて名勝タバル、さらにはジャスティン・ミラノ、15番ダノンデサイド、その後ろ先手を取ったのはジャスティン・ミラノ、その後ろからは新エンペラー、すぐ後ろにガノンエアズロ、内からはデコロバルツ、シックスフェンス、この馬もこのグループ、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。隣にはジューンテイク、その後ろにサトノエピ、この集団にシュガー君、ここにつけたのがサンライズジパング、内からコスモピランダ、その外にメガレイラ、その隣にビザンチンドリーム、 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペースです。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。本場でカーブ、その前に進出アーバンシュ、それに続きます。しんがりから湘南ラプン、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭に戻りましょう。9番ジャスティン・ミラノ、依然として先頭です。リードは1馬身から2馬身、合計機を通過していきます。さあ先頭はまだ9番ジャスティン・ミラノ、2番手は新エンペラー、名勝タバル、3番手後続集団の追い上げにかかります。ジャスティン・ミラノ先頭、さらに前へ出ていきます。新エンペラー懸命に足を伸ばす、先頭に立つのはジャスティン・ミラノ、2分を切った、アーバンシップ追い上げてきた、アーバンシップ抜けた、シュガー君離されていく、アーバンシップ1着、シュガー君2着です。アーバンシップ見事このレースを制しました。さあ最後は大外枠のメガレイラ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。勢いよく飛び出したのはジャスティン・ミラノ、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してジャスティン・ミラノ花に立ちます。その後ろからはサンライズ・アース、この馬も放っていく構えです。さらには名勝タバル、13番新エンペラー、その後ろサンライズ・アース先手を取りました。ガノン・エアズロ、それに続いています。これに続いてシックスフェンス、里のエンピ、それに続きます。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。隣にはデコロバルツ、その外にジューンテイク、
その隣にシュガークン、その後ろにナノンデサイド、内を通ってトンバテカーブです。その外からメガレイナ、湘南ラプン、そのうちに続いています。 1000m を通過、ここまでほぼ平均ペースです。先頭から最後方までおよそ10馬身、手止めのない展開になりました。サンライズジパングへ上がっていきました。すぐ隣にビザンチンドリーム、内からはコスモピランダ、最後方にアーバンシュ、各馬鮮やかな芝生を蹴り上げて進んでいきます。では前の方から見てみましょう。6番サンライズアース、依然として先頭に立っています。この辺りで各馬大欅の向こう側を通過。さあ先頭はまだ6番サンライズアース、名勝カバー、いい足で伸びてきた。やはり主役たちの戦いになった。先頭を行きます。サンライズアース1馬身から2馬身引き離す。ジェスティンミラの手応えが少ない。先頭にサンライズアース、200を切った。さあ先頭は今度はナノンエアクロック、ジェスティンミラの離されていく。ナノンエアクロック、ゴーリー2着にはどうやらコスモクランダ、ナノンエアクロック、見事このレースを制しました。さあ最後は大外枠のメガレイラ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。ナノンデサイド好スタートを切りました。サンライズジパング、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよく飛び出してナノンデサイド腹に立ちます。その後ろからはサンライズジパング、この馬も上がっていく構えです。後方に控えたのがアーバンシュ。では前の方から先手を取ったのはサンライズアース、少し離れて新エンペラー、続いていますナノンエアズロック、この馬もこのグループ、少し間が空いてジャスティンミラノ、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。この集団にサンライズジパング、その外から名勝タバン、すぐ隣にナノンデサイド、コスモピランダ、そのうちに続いています。外を通ってジューンテイク、白の帽子エコロバルツ、その後ろ 1000m を通過。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ10馬身、とどみのない展開になりました。その外にシックスフェンス、その後ろにメガレイラ、内を通ってサトノエピ、ここにつけたのがモンバデカーブース、並んで10番シュガークン、アーバンシュ、それに続きます。この位置に湘南ラプン、大ケーキを通過していきます。前はサンライズアース、ナノンエアズロック、追い上げてきた新エンペラー、3番手地面のような歓声の中、さあ頂上決戦だ。サンライズアース先頭です。しかしその差はわずか、粘り込めるか。一番前にはサンライズアース、見事を切ったシュガークン、ここで先頭に追い上げた。差が開いていきます。シュガークンまだ伸びる、シュガークン強い強い、シュガークン圧勝ゴールイン。2番手は接戦です。シュガークン見事このレースを制しました。さあ最後は大外枠のメガレイラ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。メガレイラ好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくメガレイラ行きました。続いて前へ行くのは名勝タマル、さらにはサンライズアース、14番ナノンエアズロック、その後ろサンライズアース、先手を取りました。これに続くのが新エンペラー、ナノンデサイド、それに続いていますエコロバルツ、そのうちに続いています。その外からシックスフェンス、その隣にサトノエピ、この辺りで各は第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。外にはジャスティンミラノ、内からコスモピランダ、その外にジューンテイク、内からはモンバデカーブース、内を通ってアーバンシュ、この位置に湘南ラプン、1000m を通過、ここまでほぼ平均ペースです。外を通ってシュガークン、サンライズジパング、この馬もこのグループ、しんがりからビザンチンドリーム、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭から一気に先頭に立ちました。17番名勝タマル、リードは1馬身から2馬身、これに続いて新エンペラー、隣にはサンライズアース、そして大きく離れてナノンデサイド、この位置です。さあ先頭は依然として17番名勝タマル、新エンペラー足を伸ばしてきました。サンライズ